おはようございます。朝はね、筋トレやる気せえへんね。もう朝ちゃうか。3時半です。ちょっと朝まで仕事しとったから、ね、寝てて今起きてました。まあ僕にとってはね、今が朝です。朝からね、このエクスプロード、これのね、ブルーラズベリーを飲んでやる気を高めていきたいと思います。いつも思うけどさ、むっちゃ健康に悪そうやねんけど、見てこれ、この色なんで青みたいな。ブルーラズベリーやからそうやろうけどさ、ひどくねえかこれは。 OK この色よ、この色。ブルーってさ、食欲をなくす色じゃないですか。なんでこの色よみたいな。こここれの面白いところは、エクスプロードの面白いところはちょっとビタン酸なんですよね。うん、ただこの色よ、色なんとかしようよ。これさ、別に僕透明でもいいけどね。この青色、青はまずいね。ちょ、ビデオ撮ってなかったんですけど、アップやったんで潰れちゃった。むちゃむちゃなんか重く感じたんですよ。で、潰れてもちょっとショックですね。ショックなんですけど、よく見てみたらこれ130なんですよね。130、15が3枚で、10が1枚、5が1枚ね。こっち何を考えたのか、15がね4枚ついてるんですよね。で、さらにここにね、5キロがついてるんですよ。だから、こっちはなぼ、ちょっと5キロこっちの方が重たいんですよね。これちょっとすごいバランスが悪かったんですよ。なんでこんなに引っかが重たいんねんとか思って。そんな感じでね、潰れました。ちょっと今からメインセット、ちょっと演技悪いけど頑張ります。ちょっとね、肩が痛い、肩が痛い。右肩やっぱりね、無理してあげようとしたから、バランス悪かった。上げた時点ちょっとバランス悪かったんですよ。けどね、そのままいっちゃった。みんなはね、ちょっとでも変やと思った、一回確認してみる方がいいと思う。大事なアップを一回無駄にしてしまった。ほんまはね、この130を130のセットする前に一回だけ上げるんですよ僕。なんでかって言ったら、重さになれるために一回上げて休憩、3分ぐらいとって、ほんでやるんですけどね、いきなり潰れたからね。ほんで右肩まで故障をしたという最悪な事態です。よっしゃー、行くな。僕の声が BGM や。いた、手つき指しそう。あ、今日あかんぞ、マジであかんぞ。のね、ミスがなければいけたと思います。はい、今はね、メインセット2セット目は120に落として、あの、スパンやんちゃうよ。スピード重視でね、スパンスパン。滑ったやんか、スパンスパン。滑ったやないか。全然スパンスパンしてなかった。あ、ひが出た。ちょっとね、無謀でしたね。無謀やった。むしろね、何のためにもならない、あの、ガタガタフォーム崩れまくって、全然効かないトレーニングで無駄な力を使ってしまったって感じですね。全然追い込めてない。しまったな。いや、これも経験ですね。ということで、今日はあのクソシパ、あのスパンスパン挑戦してみたでした。失敗したな。次はもうちょっと軽くしてやってみます。以上、クソシパでした。じゃあまた、バイバイ。